ここ閉まって20キロなんかシューシューすると思ったら高圧が高圧どこ？こっちか。開けて開いてるあれこっち閉めるでしょこっち開けでしょ軌道だけ販売からあ、でもちゃんと高圧になっていいんだ。この間開けたばっかだ。